今回も濃厚すぎる一日にカメラが潜入。ありがとう、ゴディーバ。それができたら苦労しないっすよ。すいません。売れないホスト、そこにはヒリヒリする真実が。1年前に骨を削ったんですよ、頬骨とエラと顎の、まあ、建て替え、はい、っていう形でやってるのは1500ぐらいです。えもうやらくぞお前。今宵、悲しみのローランド。売れるか売れないか、今日もその存在価値を問われる一日が始まった。お母さんちゃんと挨拶してきた？いや、はい、送迎頼んだのです。パパとママで、いや、育てた一応言って、はい、夏だ。いや、全然その結構社交的っていうか自由気ままに育ってきたんで、それも応援してくれてんだ。全然もうやってくれ、あ、いいね。そう、お母さんはやっぱりね、売れると喜ぶよな。喜ぶよな。そうです。一方、ホスト歴6年のこの男、なんか可愛いな、なんかいちいち俺の夢って読んだら口説きマシンガンの新た。第二のローランドを目指し、去年大阪から上京、いきなり年間売上ナンバー3に輝いた。しかし先月の売上はたったの20万円と落ち込み、入って1ヶ月の後輩と一緒の掃除組に。もうやらくぞお前、今のナンバーだったらさ、本当にちゃんと復帰するんだよ。オーナーも泣くよお前の売り上げだと。悲しくなってきたよ、なんか。しかし売り上げが激減したのにはある意外な理由があった。ちょっと前韓国に整形しに行ったんですけど、韓国11日間行ってました。11日間行ってたんですか？はい。え、じゃあ出勤は半月ぐらい？そうですね。まあけど自分の力不足ですかね。ちなみにどこを整形したんですか？僕は1年前に骨を削ったんですよ、頬骨と、頬骨とエラと顎の削りまして、で1年後に今回皮膚と筋肉をちょっとちぎってこうスリムにするっていうのと、な、口の中からも脂肪を取って肌を上げるっていうのを、と鼻をちょっとやり直しました。ちょっとこの鼻をやり直した。はい、鼻は一回全部やったんですけど、僕ら耳の骨を2回入れましたね。あ、耳の骨を 2回、はい、1回入れたんですけども、プラスアルファはもう1個今年入れて、鼻だけで多分300、400万ぐらいかかってますよ。今年はちょっとホストもうちょっと本気でやりたいなと思って。勝ち組になるには屈辱も厭わない。同じくこちらの元売れっ子も掃除組に転落したのだが、あとまさか帽子かぶってる？帽子かぶってます。200じゃん。200以上。200だね。あ、じゃあダメ言って。外して営業しないとダメだから、被ってては。お店でもローランドに負けじと自分流を貫く勝利。しかし結果が伴わず成績が急降下。その売り上げは今や20万円だ。何だったんですか？ちなみに、まあ、ちょっと入金が漏れちゃってですね。入金が漏れた？はい、売りかけをしていて、まあ、ちょっと間に合わなくて。その女の子が売りかけとは、お会計がオーバーした場合にお客さんの代わりにホストが一時的に立て替えをすること。しかしお客さんの返済が遅れてしまう不運が続いたのだ。いずれはしてくれる？はい、してくれます。ただ間に合ってないだけ。間に合ってないだけです。ああ、よかったですね。まあいろいろありますよね。よくあることなんですけど、僕ある程度信頼関係ないと売りかけはさせないんで。今のお客さんからは順次返してもらうことになっているというが、以前のお店ではなかなか返してもらうことができず、これまでに勝利が背負ってきた売掛金はとんでもない額だった。まあ、建て替え、はい、っていう形でやってるのは1500ぐらいですね。え、1500万ぐらいあります。1500万円？1500万ぐらいあります。前の店から全部合わせていくという。
1500万ぐらいで戦えてます。でも毎月帰ってきます。ジンの連絡つながってるんですか？取れない子が2人いますね。それでも信じるしかないのがこの世界。高額ボトルの代償は大きかった。ドヤ顔でお客さんを連れて出勤したのはローランドに憧れ、徳島から4年前に上京したこの男。売りは言わずと知れたこのトーク術。写真指名するなら俺にせいやって。キルセイヤです。ありがとうございました。ありがとうございます。痛いわ。痛い痛い。あ、一緒に痛いの方で痛いんですか？滑り知らずのギャグ連発で場を盛り上げるものの、売り上げには結びつかず常に掃除してばかりいる通称おしぼりくん。そんな桐生聖也が今日一番乗りでお客さんを連れてきたのだ。ちょっと指名してくれて1ヶ月なんで、はい、同伴して一緒に、はい、なるほど、はい、同伴してきたんですね。そうですね。あ、どうもすいません。あ、すいません。ホスト歴、年齢ともにローランドよりも上。そんな聖也にできた貴重な指名客。いやいや、お待たせや。ん？はい。イエス。あ、ありがとう。わーお。ゴディーバ。こちらのお客さん、聖也の明るい性格に惚れ、ここ1ヶ月で10回も来店しているんだそう。俺のハートが帰ってきたな。もはやギャグかすらわからないトークにも丁寧に突っ込んでくれた。しかしこのお客さんが予想外の行動に。お邪魔していいですか？いただきます。ちょっとバレンタインを作ったんだけど、気持ちも一緒に。あ、僕にですか？あ、ありがとうございます。いいの？お前、ま、いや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 、全然。あれ、しかもゴディバじゃん。ありがとうございます。聖也が席を外した瞬間、別のホストに同じチョコ。あれ、そして耳打ち。二人の関係はどうだろう。お客さんが突然の涙、その訳とは。一方こちらはロボット接客の異名で一世を風靡したヒロミ。2年目を迎えた今、安定感を見せたいところ。ライバルはホストになって半年、後輩のジョー。ただひたすら見ている。そして飲んだ。まずはじめに、基本的には何をするにも両手で。前回先輩として入ったばかりの新人にテーブルマナーを教えるも、1時間後にはその新人が指名客をゲット。ただひたすら可愛い。うなずいた。アイスまったんでいい。アイスまったんでいい。分かりやすい屈辱の構図だが、今日こそは。マジで？はい、はい、ラスト。おしげちゃんの方で、はい。しかし、いや、やめろ。やめろ。
またもや後輩の独壇場。先輩として今日こそ負けるわけにはいかないヒロミ。すると、首を斜め45度に曲げ、必死の決め顔。しかし残念なことに、誰も見ていなかった。完全に終了。それもさ、どうでした、さっきの接客は。はい、難しかったんですか、今の接客は。そうですね、はい、テンションがすごい高いみたいな。ヒロミさんもじゃあそこに合わせればよかったんじゃないですか。そうですね、はい、それができたら苦労しないっすよ。あ、はい、すいません。軽く切れている様子だが、それすら分かりづらいところがヒロミの持ち味。隠れファンも増えつつあるという決め顔ヒロミに乞うご期待。次回はホストクラブに手作り料理？料理を作ってくれる人がいるってありがたいことなんだなってめっちゃ思いました。半切れロボットホストが笑顔を取り戻す。どこ？せや。B さん。会食で店を出ていたローランドがせいやの元に駆けつける。こっちに本物がいるからな。俺は偽物だ。いや、負けだ。モノマネコラボ？同じチョコをもらった2人のホストが同席。すると、あんたも言うことあるやろ。お客さんがいきなり涙。